にちは、羽生です。こんにちは、羽生。フィギエモンです。24時間テレビから1週間あっという間に過ぎてしまいましたね。次の楽しみは8月29日のドリームオンアイス特別版でおそらく出るだろう羽生結弦選手の新映像でしょうか。この動画がアップされている時にはもう放送になっているとは思いますが、インタビューや未公開映像があるということなので次の楽しみですよね。そして8月30日の20時には後世石器生のインスタグラムから羽生結弦のみやびやかなひととき第2夜が公開されますね。羽生結弦のみやびやかなひとときが始まりました。こんな感じで始まるのでしょうか。何一つ妥協しない羽生選手だから素敵なイケボを聞かせてくれそうですよね。皆さん本当にありがとうございました。ってことで今日は8月22日に放送された24時間テレビ羽生結弦アイスショーの感想をこのチャンネルに寄せられたコメントを中心にお届けしようかなと思います。私はこのアイスショーを見て本当に感動しましたし、我を忘れてしまいました。でも感想を言葉にするのが難しく、皆さん具体的にどんな言葉で綴っているのか、そういうのを今日は集めてみようと思ったのがこの動画を作ろうと思った理由です。きっと羽生選手はこういうコメントを耳にしながらスケートの活力にしていると思いますので、素敵なコメントを選んでいきますね。 OK。 こんな感じでこのチャンネルでは羽生結弦選手やフィギュアスケートについての話題を発信しています。チャンネルのコミュニティでは突発的な羽ニュースを不定期でお届けしたり、時々急にライブ配信をする可能性が高いです。見逃したくない情報をいち早く知りたいという方はぜひチャンネル登録をしてフィギュアスケートライフ、ファンニューライフを楽しんでいただければと思います。いやー、これもうちょっと極めたいわ。 OK。 では早速一つ目のコメントをご紹介しましょう。じゃん。イタリアの有力解説者であるマッシミリアーノ・アンベシさんです。まずはホワイトレジェンドの 4T についてのコメントです。フィギュアスケートで力みがないことに疑いを持っている人、特に英語圏の方々、結弦羽生が素晴らしい4回転トーループを飛ぶことによってその概念を証明しているよ。花になれについてのコメントです。どれも異なる踏み切りと着氷のトリプルアクセルだったが、たった一つだけ共通点がある。 GOE プラス6イコール完璧だ。優れた高さと飛距離、そして優れた踏み切りと着氷だ。力みがなく高難易度でクリエイティブ。どれも優れた体の位置であり、エレメンツと音楽がマッチしている。ありがとう言いますね。と、このマッシさんのコメントは日本のニュース記事にもなっていましたが、ライブ配信の時も話題に出た注目の人です。羽生選手のことを相変わらずベタ褒めですが、ジャンプについてフォーカスしたり、コメントがね、そういう点で面白いかななんて思いました。ありがとうございました。 OK。 ってことで次のコメントは高橋恵子さんからのコメントです。フィギエモン様、待って終わってしまったらポケーっとなってしまいました。言葉が出ません。あまりにも美しくて清らかで人間を欲しています。
新しいお衣装でしたね。なんかこのコメントを読んだ時、瞬間的に思ったんだろうコメントだな、リアルだなって思ったんですよね。私も一番最初にアイスショーを見終わった時、この感想に近かったですね。美しすぎる演技に魅了されてしまった私たち。この余波は長く続きますね。ね。ってことで次のコメントはじゃん。ことしろ主さんからのコメントです。表情に伏し、傷ついていた白鳥は10年後、天空にいました。伊達政宗公ゆかりの藤の花をあしらった衣装は、秀逸した演技をさらに美しく優しさを際立たせています。花になれ、つまずいた時には思い出し、前に進みます。ゆずくん、希望の光をありがとう。確かに私もそう思いました。ホワイトレジェンドの白鳥が違う白鳥だったと。傷ついていた白鳥はもうその傷が癒され、気高く咲き誇っていましたね。この演技は羽生選手自ら発行していたなんていう噂もありますが、光っていようがいまいが目が離せない、そんな演技だったと私は思いました。素敵な一日をお過ごしください。そう言われているような感覚になりましたね。ことしろ主さん、コメントありがとうございました。OK。では次は中国の方からのコメントを続けて3つご紹介します。傷口に咲いた花は羽を広げて高く飛ぶ鳥に変わるのだろうか。隠された悲しみも愛し、柚子は飛んでいく。寝ようとしたとき、私は死にかけ、さらにショックで起き上がってしまった。グレープフルーツはとてもハンサムです。いやー、これね、柚子っていう中国語を日本語に翻訳するとグレープフルーツになっちゃうみたいで、たびたびね、グレープフルーツが活躍していました。OK。ってことで、次は日本のプーいて座さんからのコメントです。おはにゅうございます。昨日は遅くまでありがとうございました。あれから何回も24時間テレビの羽生さんの演技を見直しては、今の羽生さんは体と体が一致して、それこそワインのように熟成されていて、もう誰も羽生さんの領域に踏み込めない天井人になられた感じがしました。これほどの人を感動させて、ほくろの位置まで気になる人は羽生さんだけですね。昨日、プーいて座の地域に猛烈に雨が降り、隣の地域に避難情報が出されて少し怖い。改めて、また羽生禁断症状が出て、羽生さんの愛に包まれて本当に幸せです。フィギエモンさん、お体と喉を大切に、これからもよろしく羽生。プーいて座さん、いつも楽しいコメントを本当にありがとうございます。ありがとうございました。羽生選手の演技をワインに例えるとはいい表現だなって思いました。ホワイトレジェンドは特になんて表現したらいいんだろうって思ってたんですよね。最初の頃とは全く別物の白鳥でした。高く高く天に昇ってしまったような神々しさを感じましたね。それからライブ配信の時は羽生選手のほくろの位置の話題が話題に出ましたが、確かにほくろの位置だけで本人いないのに語るなんて羽生選手のことしかありえないですよね。禁断症状が出ている方も大勢いらっしゃるようなので、
羽生選手たくさん素敵な演技を、素敵な姿を見せてくださいね。皆さんを元気にできるようなエールをお届けします。ぜひエールをたっぷりよろしくお願いします。はーい。プーイテザさん、コメントありがとうございました。 OK。ということで、次のコメントはイリーナさんからのコメントです。忘れられないほど美しく、非常に洗練された彼のスケートは空気のように軽いものでした。ありがとうございました。空気のように軽いもの、その表現めちゃくちゃわかりますね。それを羽生選手は目指してるのかな。目指しているものがどんどん表現が深くなってきて、矛盾しているようだけど演技がとても軽いものになっていたように感じました。ってことで次のコメントは、じゃん。日本からマグマグさんのコメントです。震災直後のホワイトレジェンドは、傷ついた白鳥が羽ばたこうともがいていた。でも今回のホワイトレジェンドは、力強く己を見つめ、進む道を見つけて、そこへ羽ばたいているように感じました。花になれば、たくさんの震災被害者、コロナ禍で苦しむ方々、医療従事者の方々、日本だけではなく世界の人々へ、東雲色の衣装の色に決して離れないという花言葉に込められた藤の花。夜明けに向かって希望を、光をもらいました。羽生くん、あなたこそが私の光です。私はホワイトレジェンドの力強さは、天を見つめて明日へと向かう希望のようなものを感じました。マグマグさんのコメントを読むと、やはり同じように感じるんだなぁと実感しましたね。花になれは、そっか、あの衣装が夜明けのように感じる。いろんな意味が込められてるんだなって気づきました。あの色にもきっと意味がある。それは夜明けから朝へと向かう希望の色でもあったんですね。素敵なコメントをありがとうございました。今日も頑張って。羽生選手から頑張ってをもらえたところで、次は滝沢貴子さんのコメントです。こんばん羽生。よかったですね。美しすぎます。衣装も乙姫様みたいでした。スタッフが3人だけだったのに、寂しさもなくて多くの観客に包まれたような演技でした。乙姫様、これは確かにあの色が乙姫様のようだと言えなくもないし、何より羽生選手がまた人間じゃないものになっていたのでしょうがないですかね。美しすぎるので人間っぽくないのは同感ですね。このコメントはライブ配信の時にいただいたコメントなんですが、さらっとこんなコメントが出てくるところが羽生選手の今回のアイスショーの素敵さを物語っているようです。なるほど。OK。では次のコメントは、じゃん。老婆の独り言さんからのコメントです。人は何回も立ち尽くす。でももう大丈夫。ゆずくんが光を差して導いてくださる。うずくまりそうになったらホワイトレジェンド。前に進めなくなったら花になれ。あなたを見れば前に進める。ゆずくん、ありがとう。すごい。羽生選手自身もそうですが、私たちだって生きていれば前へ進むことができなくなったり、絶望の淵に立たされることだってあるでしょう。そんな時に一筋の光になりたいと羽生選手は思ってるんだろうなと思いました。
こんなにたくさんの人の導きの光を示してくれるなんて素晴らしいことですよね。頑張る。ということで、次はポルトガルのイザベル・ソーサさんからのコメントです。花になれは私にとってとても特別な曲です。指田文也さんの優しい声が好きなんです。彼もとても才能があります。そして、ゆずるが歌っていたのでかっこいい。ありがとう。みんな彼の優しい歌声が好きなんですよね。羽生選手はこのプログラムを滑るとき、いつも歌詞を口ずさんでいますが、それが演技との一体感が生まれて弾き語りならぬ滑り語りみたいになっていて、それが見ていて気持ちいいなと思っているんですよね。イザベル・ソーサさん、心のこもったコメントをありがとうございました。次のコメントは、じゃん。永遠さんからのコメントです。ホワイトレジェンドで天空の人となり、花になれでは藤の花の精霊に、ゆずる羽生の世界は永遠に続く。お名前の永遠さんというのに永遠をかけているのですね。確かに羽生選手の演技は今後永遠に続くのでしょう。今、この演技が一番素晴らしいって私は思いますけど、未来から見たらもっともっと素晴らしいものになっていく可能性を秘めています。これからの羽生選手の世界をみんなで楽しんでいきましょう。ありがとうございました。OK。では次のコメントは、じゃん。鈴木由美子さんからのコメントです。また出遅れた。羽生さんすごかったですね。羽生結弦強くなっているんで、をそのまま見せてくれました。ジャンプ、スピン、ステップ、スケーティング、すべて進化していましたね。もう涙が自然にあふれて鳥肌ものでした。羽生結弦を超えるのはやっぱり羽生結弦しかいないを改めて感じたアイスショーでしたね。本当に幸せいっぱいでした。ひげえもんさん、ありがとうございます。という生の瞬間的な声というようなコメントでしたね。みんな泣いていたというあのアイスショー。涙には何種類もあるけれど、感動の涙を流していた人が一番多かったんじゃないかなって私は思ってます。幸せにしてくれる演技、そして鈴木由美子さんのコメントに共感される方はたくさんいらっしゃると思います。いいですね。ってことで次のコメントはコメントなのかな、ポエムなのかなって感じのコメントです。羽生結弦様、私はもうすっかり息ができない。君のステージは私の心臓を黄金の針でキリキリと刺す。その痛みは燃えるような思いに寄せ、水晶の砂のように私に迫る。私はもうすっかり言葉が出ない。君の光る肌はうっすらと桃色の少女のよう。濡れた頬を染め、その雫はサンゴのバラのように微笑みを私の胸に濡らしてゆく。私はもうすっかり眠ることができない。君は今宵私の胸に囁いてくる。それは柔らかくまどろみの中で揺らめき、姿は見え隠れし、幻は跡形もなく泡のように消えてゆく。私はもうすっかり立ち上がることができない。君の発光する
心に、意志に、愛に、美に、映し世をめぐる原神に、たちまち溺れてしまった私は、波頭のように揉まれ、引き込まれ、闇の中へ失神する。羽生結弦様、ありがとうございました。フィギエモンさん、ありがとうございました。すごい。このコメントは大沢雅子さんのものでした。羽生選手の演技を見て何度も失神しているのですね。大丈夫？こんなんされたら余計失神しちゃうか。 OK。ってことで、今度はちょっと方向が違ったコメントをご紹介します。大谷成子さんからのコメントです。羽生くんの頬のほくろ、かわいいですね。ファンになってからほくろの一つ一つまでいちいち可愛く見えるのが自分でもびっくりです。右側の耳下らへん、首筋にあるほくろや、チョーカーの下にいつも隠れているほくろとか、ふっと見えるとドキッとします。細かいところまでガン見するようになっちゃって。これね、ライブ配信で羽生選手のほくろの話題をしていた時のコメントなんですが、これだけ羽生選手の写真やら演技やらグッズやらを見ていると、この気持ちわかりますよね。本当に大丈夫？このコメント読んで改めてほくろだけを探してみたんですが、なんだかちょっと面白かったです。このほくろをこんな風に感じてるのね。そういう風に思うと違う楽しみ方発見っていう感じでした。ってことで次はハラミートさんからのコメントです。すべてが最高でした。被災地の方々にしっかり届きましたよ。ありがとう。こんなシンプルなコメントでしたが、フィギエモンの心に響きました。僕もそうだと思います。ありがとうございましありがとうございた。そして次は大塚恵子さんからのコメントです。さすが羽生くん、白鳥の湖を選ぶなんて最高でした。感動です。もう気持ちが入りすぎて私なんかが何も言えません。言葉にならないっていうのもよくわかります。大塚恵子さん、コメント本当にありがとうございました。次のコメントはどんなコメントでしょうか。じゃん。ゆずぷさんからのコメントです。ホワイトレジェンドと花になれを何度も見ていましたが、ゆずは私を畏敬の念と驚きに包みました。彼がスケートをするのを見るのはとにかくとっても光栄なんです。ってことですね。考えてみたら演技を見ただけで畏敬の念を抱くってすごくないですか？激ムズだ。ですよね。それを淡々とやってのける羽生選手の凄さを今回のアイスショーでも感じた私たちでしたね。ね。OK。では次はにてひなるものさんからのコメントです。無観客でなくスタッフ人数も最小限にしたというテレビ局側のアピール、気概が強くて、羽生くんにもしものことがあったら大変だものね。もう人間国宝にしちゃえばいいのに。個人的には人間世界遺産にしてもいいと思う。ちょっと面白いコメントでしたね。人間国宝まではしたらいいかなとは思うんですが、人間世界遺産ってあったっけって思いましたね。でもそれぐらいすごい存在って感じてるってことだと思います。ありがとうございます。羽生選手がこれからもどんどん上手になっていくような姿を見られたらいいなって私は思っています。次のコメントは
シナモンキャットさんからのコメントです。お久しぶりです。こんばんはにゅー。羽生くん、とても美しかったですね。私も生存確認が必要になりそうだった。新しいスペシャル、まだかまだかと。そしてあっという間に終わってしまった。あの衣装って襟とか袖とか、私も天と地との新衣装だと思いました。フィギエモンさんも皆さんもやっぱりそう感じたんですね。フリーショートプログラムの演技を披露してくれるの楽しみですね。そうなんですよね。次の本当の楽しみは新ショートプログラムの演技がどんな曲を使ってどんなプログラムになっているかっていうことですよね。アイスショーはすぐ終わってしまったけど、次の競技会を期待したくなる出来だったと思います。天と地との衣装と全く同じ方の衣装でしたが、やっぱり新衣装っていうのは見てて楽しくなりました。ではここからコメントを連続で読んでいきますね。綾菜小林さん、羽生くんは王子様みたいですよね。あのままプレッシャーに負けずに頑張ってほしいな。ハイジリースさん、チリからの抱擁美しい。アプリコット A さん、こんばん羽生さん。羽生選手、24時間テレビ照明なくても綺麗で美しく凛々しい顔、ホワイトレジェンドと花になれ、特別なものに胸が熱くなりました。ラインストーンが美しかったですね。幸せな時間でした。久美子栗林さん、フィギエモンさんのおかげで羽生選手の24時間テレビ録画できました。あまりに素晴らしすぎて言葉になりません。滑り、衣装、すべてが素敵でした。テレビからものすごいオーラを感じました。羽生選手、そしてすべての人への感謝の気持ちでいっぱいです。弥生さん、おはにゅうございます。昨日は楽しみが終わって燃え尽き症候群になり倒れてました。気がついてたら終わってた羽生。爆睡してたとも言う。まだ2個しかコメントしてないよ。ふきえもんおじいさんプーにおやすみ羽生も言えなかった。ごめんな1000円。OK。ということで、これが最後のコメントです。そのコメントは、じゃん。磯貝めぐみさんからプーいて座さんへのコメントです。ゆうべの羽生さんはなんだか今までにない雰囲気でしたよね。オリジンの2年間はなんとなく羽生結弦なんだけど、どことなく羽生結弦らしくないような感じがちょっとしてました。なぜか苦しそうな感じがしたのは私だけで、昨年ずっと一人で頑張ってもがいたり泣いたりしてたのだろうと思います。それが天地様を見たときにオリジンとは全く違う。しかも24時間テレビのアイスショーではこれが羽生結弦のスケートっていう感じでした。難しいことをさらっとやってるのに滑らかで美しくてうっとりする演技。やっぱり羽生結弦らしい素晴らしいショーでした。生意気ってごめんなさい。というコメントです。なんでこのコメントをここでご紹介しようと思ったかというと、磯貝めぐみさんの感じてきた羽生結弦の演技がこのコメントで凝縮されてるなと思ったからなんですね。もちろんこの内容が全てっていうわけではないと思います。でも一人のファンがこういう気持ちでずっと羽生選手を見てきてたからこそのあのアイスショーっていう流れがね、とってもいいなって思ってこのコメントをご紹介させていただきました。
これってめちゃくちゃ羽生選手へのフィードバックになると思うんですよね。おそらく羽生選手自身では感じられない他人だからこその目線なので、羽生選手この動画をご覧になった時には感慨深く思ってくれるんじゃないかなと思います。かなり。でしょ？ぜひ自分の努力のフィードバックを楽しんでくれたらなって思います。 OK。では最後に24時間テレビアイスショーのフィギエモンの感想をお話しさせていただきます。皆さんほど素敵なことを言えるわけじゃないとは思うので恥ずかしいんですが、羽生選手の目指す方向は間違っていなかったのだと確信しました。というのも、羽生選手はどちらかというと初めから才能がある天才型のように見えるんですよね。だからこれ以上上手になるの？それぐらいのクオリティを最初からいつも見せてくれる存在でした。でも今回の演技で自身の同じプログラムだからこそ分かったことなんですが、スケートが上手くなりたいという純粋な目線に、目標にただただ乗っ取ってトレーニングをしているのだと確信しました。柔軟性の部分で昔よりは劣るところがもしかしたらあるかもしれません。でもそれ以外では全てにおいて昔の羽生結弦よりも素晴らしいパフォーマンスでした。完成されていました。それでもまだまだここができていないなというところがきっとあるのでしょうね。それをご自身で見つけて向上させていく視点そのものが神々しかったです。特に上半身の動きが以前にも増して洗練されていましたね。音と合わせた体の動きの一体感が見ているこっちが気持ちよすぎて、まるで私は瞑想状態のようになっていました。だから終わってもしばらくはぼーっとしていたのだと思います。これからもその神々しい視点のまま、もっと上手になった羽生結弦の演技を楽しみにしています。そしてこんな状況の中、みんなの前に出てきてくれて本当にありがとうございます。ということで今日はこの辺で、また何か新しい情報がありましたら不定期ですがコミュニティの方でお知らせしたいと思います。また次楽しい動画をアップしようと思いますので楽しみにしていてくださいね。この動画が良かったと思う方はいいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。では最後に久しぶりのプーさんジャージ脱ぎをして終わりにしたいと思います。ひきえもんでした。さようなら。Came out of